はい、こんばんは、こんにちは、ゼロです。あ、普通です。はい、今回はですね、ある有名な心霊スポットに来ています。ここはもう名前出していいんで、あの、来てもいいようなところなんで。何でしたっけ？金、これですね、金坂トンネルですね。はい、ちょっと漢字弱いんで、あの、視聴者の皆さんに当たります。で、石碑が、石碑ですね。石碑？もうなんて書いてるか分かんないんだよな。うん、分からないですね。分かんないですね。で、これも分からないですね。あのね、これ古いですね、これでもね。古くてもう字が分からないですね。字が分からないですね。ね、なんか名前がすごく書いてあるんですけどね。裏なんかあるのかな。あれ、特に裏は何もないんかね。ですよね。いいですね。うん。でこれ名前が書いてる石碑みたいな、すごい、これちっちゃい名前がすごい書いてある。ほら。これね、カメラで分かりにくいと思うんですけどね、これすっごい書いてあるの。うん。分からないです。じゃあ、お目当ての、はい、ね、見てみます。トンネルに来ましたんで、それを取らんことには帰れない。これですね。ね、日本最古と書いてますね。ではね、入っていきます。で、ここ観光地なんですよ、一応。心霊トンネルですけど、観光地なんですよ。観光地になってましたね。昼間はね、結構来て人が来てると。レンガ造りですごくないですか。濡れてる。ほら、すごい。そうするとこれ水が染みて。染みてますね。これ苔ですよ、これ苔。これレンガ造りっていうのがすごいですね。綺麗ですね。なんだこれ、なんだこれ、なんか水が出てきてるよ、ね、湧き水ですかね。多分湧き水っぽいな。すごいね。うわ、これもこういう穴があるんですよ。これそこだけですね、水がもげてる。もげてるってどういうこと、出てる。これ手が作りすんの、すっごいよね、すごい、これ年代がすごいです。あ、でここでね、もうあの行けなくはなってるんです。ここからは行くなということですね。行きたいですけどね、すごく行きたいですけどね。行きたいですけどね。これ中が、奥がもう見えないので、先がもう見えないですね。見えないですね。まあ、このレンガ造りのがずっと奥まで、ずっと奥まで続いてるって感じですね。うん、なんかね、もう帰り道にもいっぱいいろんなとこあったんでね、そこを紹介していこうと思います。はい、見てください、これすごく良くないですか。いい感じですね。うん、心霊スポットですよ。雰囲気はあります。雰囲気はすごくあるんですよ。うん、心霊スポット、あ、ここもだ、逆とここもだ、ここからも水が、湧き水ですね、多分これ。こっちもですね。あ、本当だ、こっちも湧き水が、ちょっとこっち弱いかな。うん、ほら、でもそういう水を、こっからこう、ね、なんか工事したみたいですね、水を運んでいくような。すっごいね、ここは山道になるんで、どこまで綺麗に映せるか。はあ、すっごいよ、これ隙間がすごい空いてる。昔ながらの作りって感じですね、これ。うん、ね、すっごいね、石碑と。
結構ここまで来るまで20分ぐらい歩きましたね。相当はい歩きました、歩きながら。でその一番下にもね旧トンネルがあるんですけどね、そこまで取れるかどうかですか。こうやって山道を歩いていくわけなんですけどね。雰囲気的には結構いいですね。そうですね。これね、右手が死にそうです。今日ね、さっきも言ったらね、廃墟行った帰りなんで、ついでにここを撮りに行ったんで。まあ結構ね、ここは、まあ、行こうかというような距離じゃないんで、結構な距離があります。もともと行きたいところもね、こういう山道を歩くみたいなんですが、そこもね今度ねまた調整しましょうか。はい、ちょっと早い時間に出てね。そうですね、早く行きたいですね。ね、手ぶれが少ないですね、これすごくいい。すごいね、腕が死にそうになります。ここはほんまにね、山道って感じですかね。ただの山道って感じです。こういうところも雰囲気あっていいですね。ねえ、一応心霊スポットなんですね。まあここの県では有名なね。はい。あ、ここカメラ映らないな。これこの距離は結構。ありますよ。途中のね、その展望台みたいなところまでちょっと行きたいんですけどね、そこからねちょっとワープはしようと思ったんですけどね。はい、あったあった、あれで、これですね。見えてきました。これですね。高いですよね、ここ。高。高いな、これ。サビサビ。そっか、ここ。ああ。お地蔵さんがあった場所ってどこでしたっけ。お地蔵さんはもう少し下の方に。下の方、結構下ですか。ですね、あ、ぼやけてるな。これね、結構分かれ道があるけどね、看板が書いてくれてるんでね、迷わず行けますね。え、どっちだ。そうですね。足場が悪い。
お地蔵さんはね、途中であるはずなんですけど。そうですね、一回お地蔵さんのところまでワープしますか。はい。ちょっとそこでまた会いましょう。はい、途中です。よいしょ。はい。よいしょ。戻ってきました。これがね、はい、もう一個の球となりますね。ここはね、そこまで怖いというか、そういうのはないと思うんですが、もう柵がしてて、こっちも中には入れません。こんな感じですね。何もないですね。こんな感じですかね。ここはそこまで古くはないですね。中にね、入ろうと思ったら入れるんですよ。ここから。でもね、これ入ったところでね、普通のトンネルな感じですね。はい。うん、濡れますし。ね、まあ、戻っていきますか。はい、まあね、こっちからも帰れるんですよ。でもあえてこっちから帰りましょうか。うん、ね、途中にね、お地蔵さんがね、一瞬見つけた。この辺でしたっけ？この辺ですかね。この辺ですよね。なんだこれ。あ、ちょっと待って。あったあった、あれか、あれだ、あったあった、さっきね、消えたと思ってたんだよね。勘違い、勘違い。これですね、途中でね、お地蔵さん見つけた。これね、画像数一番下げてるんですけど、綺麗ですよね、液晶で見る分には。まあ、普通に生きてるお地蔵さんですね。今日はね、はい、探索の方は今日ここでラスト。ラストですね。はい。まあ、なかなか味のある工程、ところとか、味のある廃墟、味のある新デスポットとか、内容的には濃いんじゃないですか。はい、そうです。まあ、またね、こういう光景の入った、これ分かるかな、つくかな。道路はね、全部光景なんですね。これすごいな。めちゃくちゃ便乗感だな。橋が続きましたね。橋ですね。これ多分水がすごく綺麗だと思いますけど、ね、夏場はね、そうですね。
車はいてませんのでご注意ください。それでは締めに入りますか。はい、それではですね、心霊スポットトンネルでした。それはゼロとスタッフ2でした。またね。またね。